生きるために、人類のせいで進化した生物参戦。1、アフリカゾウ。アフリカに生息する大きな牙が特徴の陸上最大の生物。この大きな象牙は価値が高く、人間によって何年も狩られ続けており、その結果生息数が激減し牙を持たずに生まれる個体が急激に増加した。生き延びるため牙を捨てる進化をするしかなかった。2、トコジラミ。布団などに潜伏する体長約5ミリほどの昆虫の一種。血を吸う害虫なため殺虫剤を使用して駆除してきたが、徐々に殺虫剤への耐性を獲得しており、さらに体の殻も分厚く防御力アップと、恐ろしいスーパートコジラミに進化し続けている。3、トムコット。アメリカのハドソン川に生息するタラの一種。生物への毒性が高い化学物質を人間が川に廃棄し続けた結果、急速に遺伝的変異が起きて進化することで毒に耐えられる体を獲得した。